チャオ、あっちゃんです。ちょっと今日ね、お出かけで、出かけ出てるんだけども、ファミマの新商品、生フランス、生フランスパン明太バター、買ってきたんで食べたいと思います。いやちょっと移動じゃなかったね、今日ちょっと急いでね出ていかんなんで、ね、今日はね忙しいです。まあね、YouTube とは関係ないねんけどもね、お仕事ではないねんけど、お仕事みたいなもんですわ。そうやってな、明太フランスパン、なんかすでに明太子の匂いしてんな。おにぎりやった開けてないのに匂いしてるぞ。うん、まっ、これ美味しい。このままね、焼きハラミ、いいよ。うまい、うまい。これ美味しい。明太フランスうまい。これとね、あっちゃん定番のミートソース。ファミマってね、アプリでね、お酒もらって196度、マイナス196度かなんかのダブルレモンがね、今アプリ買いにもらえるからもらってきて、妹がね、バイトしとったあの、ファミマやけど、店員さんと話しとったけどね、寂しかったねって言って、明太バターって書いてある。生クリームを練り込んでしっとりとした生地にバター入りの明太子をフリングをサンドしました。エコ割20円引きついててね、178円だけど158円で買った。フランスパンやねんけど、すごい中空気入ったフランスパンも生地やねんけども、硬くないねフランスパンは。なんかやっこいパンで、明太フランス結構好きやからね。この前これの一緒に出たやつのね、だっけ1号、あ、ドーナツや、生ドーナツ
新商品、ね、先週の新商品かな、そういう日で買ったら食べたかったけど、美味しいね、口の中明太の味がすごい辛い出先でね、何本か撮ろうかなとは思ってんねんけどね、ちょっと今日はまあまあな距離の移動になるかな、ガソリン半分しかない、半タンク帰りに入れるか、うん、ね、どうでもいいです。テスラへ、最近テスラを見かけんな、ちゃうわ、2012年やこれ、そんな古くない、2012年、2013年やったかな、まあ、その前だと思うわ。あ、そうやん、行かなあかんねん今日、忘れとったよ、行きしな寄っていこうかな、通り道で寄っていこうかな、まあいいや、ちょっと行かなとこがあってね、忘れとった。ということで、今日のあっちゃんのね、グダグダ喋りながらのね、ファミマの、明太バターフランスの紹介、良かったよと思ってくれたら、高評価、応援、コメント、チャンネル登録よろしくね。美味しかったです。ごちそうさまでした。なんていう適当な動画なんでしょうかね。